が秋の根菜、人参、大根、ごぼう、生姜を使用したソースでございます。上に乗っております三日月型のパイは中に何も入っておりませんので、周りのソースとよく絡めてお召し上がりください。赤ワインをベースとしてトリュフを使用したペリグーソースというものでございます。
番でお待ちのお客様。これ